いつまでも友達でいよう、大切な思い出を作ろうとか、そんな綺麗事言う前に、誰か一人のために戦ったことはあるか。またいつか会える日があるとか、幸せは必ずやってくるとか、自分の手を汚すこともなく、借りてきた理屈で何を語るのか。だけど泣かないさ、だけど泣かないさ、愛という言葉の虚しさを知り、のっけから無様な俺だけど、かけがえのない君の命、感じることはできるよ。人は裸で生まれてきたのだし、裸のままで死んでゆくのだから。